いつも動画見ていただいてありがとうございます。56歳おっちゃんのガレージライフ、今日もものづくり楽しんでいきたいと思います。それでね、今日は何するかと思ったら、この廃材、この廃材でね、またこの固定のスタンド作っていこうと思ってます。前回パンタジャッキでね、KX80 の動画も一度上げたんですけど、あれねちょっと違う用途にね使ってるのでね、今日はね、こちら廃材でね、これ専用でもうカチッと止まる台を作っていきたいと思います。そんな感じで、とりあえず廃材から作るという、ガレージライフを楽しむ、56歳おっちゃんの動画になります。どうぞ最後まで一緒にお付き合いください。では頑張ります。おっす。Back to the sound.ちょっとね、これ高すぎてねタイヤがこれ15センチぐらい、浮いちゃって、ちょっと高すぎて失敗したので、これをね今度ね切って第2回目やります。頑張ります。いつも失敗ばっかりです。溶接もめちゃくちゃ汚いけんあんまり力れないという状態です。頑張ります。Just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. You and I break our hearts. 台完成しました。それでね、これに乗せてみたいと思います。と思ったんですけど、これちっちゃすぎました失敗しました。これねちょっと上にね何か台を作っていきたいと思います。Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days これね
鉄にそのまま縫い付けていけれるボルト。はい、そんな感じでね、低すぎたんですけど木を張りました。それで木を張ったんでね、もうこのサビの上から塗れるっていうサビ転換剤を塗って色を塗って完成にしたいと思います。これがこれね、塗ってねすぐにね黒色に変わってね、ほんまにサビがチェンジしてるような感じ。もうサビ取らなくていいって言うから、もうそのまま上からもうベッドに塗ってやる。もう少々ね流れろうが何しようが気にしない。まあそんな感じでやっていきたいと思います。もう乾いてないけど塗装します。今回もマットブラックで250円。はい、こんな感じでとりあえず、塗装までできました。はい、それでまだ色塗ってね、これ乾いてる途中なんですけど、もうステッカー貼っていきます。本当はもうちょっと待った方がいいんですけど焦りなんでいっちゃいます。はい、出来上がりました。はい、最後までお付き合いいただきありがとうございます。それでこれ、ジャッキ作りました。完成しましたということで、それでね、まず1回目、採寸して作ったんですけど長すぎました。で次採寸して切りました。短すぎました。最終的にこの上に、木の台をつけて、でもねこれちょうどよかったんですよ。フレームのね真ん中がポコッと出てたので、これ木で加工したらすごく簡単だって、結局結果を笑いで作ることができました。それで今日もね、最後まで動画の方お付き合いいただき本当にありがとうございます。このような動画ですけどね、また明日も何かアップしますので、よろしければチャンネル登録していただいて、明日もお会いできれば幸いでございます。というわけで今日も56さんお茶楽しみました。ではまた明日お会いしましょう。ありがとうございました。よし、いいね、グッドよ、いいね、グッドボタンもよろしくお願いいたします。さようなら。よし。